パニュースミュージック、1分間で昭和平成ポップスをサクッとお届けするパパニュースミュージック。今回お届けするのは横浜の名曲、飛べない鳥、ゆずです。そうなんです、こちらゆずの10枚目のシングルで2000年に発売された歌になります。飛べない鳥っていうタイトルなんですけど、実は今横浜に刻まれてるんです。今日でも横浜ご当地ソング100選に選ばれたので、伊勢崎町の商店街にある伊勢崎町ブルースの歌の石碑の裏側にこの名前がね書かれているらしいんですよ。いやこれね、面白いのが飛べない鳥っていうタイトルですし、歌詞の中にも横浜って一言も出てないんですけどね一言も地名が出てないのにご当地ソングになるというところがね、やっぱゆずの凄さですよね。これね、ぜひ聴いてみてください。とりあえずね、ギターで弾くと右手がめっちゃ痛くなります右手つるんじゃないってぐらいね、ジャンジャカジャカジャンジャカジャカって弾くのでね、このアップテンポなね感じなんですね。すごいアップテンポなんだけどノスタルジー、確かにこの横浜を思い出せると思います。ぜひ聴いてみてください。ゆず、飛べない鳥でした。